Hola a todos, bienvenidos al canal, me podéis llamar Cloud. Y bueno, hoy vamos a jugar a Genshin Impact. ¡Vamos allá! には面白いものがいっぱいで、花の騎士ファーリスもキャンディーを配ってくれるの。舞台をこんな風にリニューアルしたのは大変だったろう。どうやら今回の家臣探査もいいものになりそうだな。私はグランドバザールにはあまり詳しくないが、ここの人たちが歌ったり踊ったりするってのは知ってるぜ。教令員はそれが気に食わねえんだ。ここで売ってるフェイスパウダーも悪くないよな。他んとこで売ってるやつよりも香りが長持ちするし、肌にも優しい。全部他のやつから聞いた話だけどな。今年の家臣探査が賑やかなものになれば、グランドバザールだけでなく他のところの住民たちも買い物しに来る。みんなスメールシティで暮らしてるけど、ここにしか売ってない家臣探術のお祭り料理もあるからな。それに家具や楽器といえばやっぱりグランドバザールだ。教練員のやつらが気に食わないって言うなら気に食わないままでいればいい。これがなくちゃ祭りになるもんか。家臣探査の剣舞か。若い頃に踊ったもんじゃ。子供の頃ばあちゃんに聞いたよ。家臣様の舞はモハールカデバータ様のためのものなのに、なんで私たちはクラクサナリデビ様のために踊るのかってね。ばあちゃんはこう答えた。モハールカデバータ様はとてもいい神で、クラクサナリデビ様もいい神だ。もし家臣様がクラクサナリデビ様と知り合ったら、きっと彼女の友達になって誕生日を祝ってあげるはずじゃろうって。ここ数年は家臣探査の雰囲気も薄れてきておったが、どっかのお金持ちのお嬢ちゃんがたくさんモラを出してくれたから、今年はちゃんと行えるそうじゃ。初めて会った時と雰囲気が違うわ。えへへ。家臣探査のためにちょっと飾りを足してみたんだ。ほら、ここニーローが縫ったの？すごい。シアターのみんなが舞台で着ている服もほとんどはみんなが自分で縫うんだよ。それにズバイルさんは服装だけじゃなくて道具も作れるんだ。そうだ、この冠つけてみない？これを見つめてたでしょ？いいな。もちろん。伝説によると家臣様の頭にも美しい角があったらしいから、冠はこんな感じにしてみたんだ。ドニアザードはとても綺麗だから、これをつけるとまるで家臣様みたいだね。
あそこにいるのってキャサリンじゃないか？そういえば、キャサリンはいつも冒険者協会のカウンターの後ろに立ってるような。あいつの休んでるところって見たことないぞ。キャサリン！あら、旅人さんにパイモン、こんにちは。わあ、これが休憩中のキャサリンなのか。雰囲気が全然違うぞ。オイラはてっきりキャサリンはどんな時でもまずは明日深淵を目指せって言うんだと思ってたぜ。確かにカウンターに立つのに複雑な機能は必要ありませんが、いつも同じセリフを言って同じことをしているというのはまるで一作のフォンテーヌ映画をずっと流しているようで退屈じゃありませんか？あなたたちも豊かな人生を送るためにあちこちを転々としているのでしょ？確かに各地の風習を体験するのも好きだけど、オイラたちが旅をするのはこいつの家族の手がかりを探すためだ。別に今のままでもいいじゃないですか。本当の答えは旅の終わりにあるとは限らない。旅の途中にあるかもしれませんよ。なんだかどっかで似たことを聞いたような気がするぞ。そうだ、キャサリン、お前はなんでここに来たんだ？好きというより最近ここの雰囲気がいいから見に来ようと思ったんです。お祭りが人に喜びをもたらしてくれるのなら存在する意義があるはずですから。あら、そろそろ戻らなくてはなりませんね。また冒険者協会で会おうぜ、キャサリン。そうだ、今日はお前のおかげで新しい友達に出会えたんだ。なんだかこの町の人たちとのつながりを深められた気がするぜ。あなたたちならきっとこの町の人々とも仲良くなれるはずです。何しろあなたたちには草元素の祝福がありますから。それでは先に失礼いたします。キャサリン、確かにいつもと違うみたいだな。旅人、パイモン。どうしたんだ、ディシア。お嬢様は、あんたらが送信に合う方法を探してるのを知ってるだろ。実は、お嬢様があんたらを手伝いたいようでな。私はあんたらを導いてやれるかもしれん。でもあまり期待するなよ。あんたらの役に立てる確証があるわけじゃないからな。あることを聞きに行くからついてきてくれ。お嬢様は少し疲れてニーローのとこで休んでる。先にお嬢様を家まで送ってくるから、後でレグザー町の前で会おう。遅くなってすまん。帰ってから旦那様と奥様を、お嬢様はただ機嫌が悪くて港口で座ってたんだって信じさせるのに一苦労だったぜ。
でもありがとな。お嬢様がこんなに楽しんだの久しぶりだ。あんたたちがいなかったら、今日お嬢様はとっくに家に連れ戻されてただろう。リシア、お前初めて現れた時は荒っぽかったけど、ドニアザードのことをすごく大事に思ってるんだな。私はボディーガードだぜ。それにお嬢様は金を払って私を雇ったんだから、これはプロ意識ってもんだ。ひひ、照れるなって。あのな、この仕事は長くないだろうが、ちゃんとこなしたいんだ。世間話はここまでだ。レグザー町に行こう。あんたたちの道案内ができるかどうかは中にいる人次第だけどな。これはこれはディシアじゃないか。なぜここに？おっと、なんで君たちまで一緒にいるんだ？へえ、あんたら知り合いだったんだな。おう、実は冒険者協会の人がクラクサナリデビの情報を聞けるかもって紹介してくれたんだ。なるほどな。おじい、ルコシャの兄さんはいないか？兄さんたちの代わりに盗難の件を聞きたいんだが、この二人にも教えていいか？あいつは凶霊院に戻った。近頃大賢者にスメールシティの警備を強化しろと言われたからな。各地に分散している人ではみんな呼び戻さなきゃならないんだ。まあ君がそう言うのなら、この件を二人に教えてもいい。ありがとな、星。一体どんなことなんだ？実は以前、凶霊院はあるものをなくしたんだ。送信とも関係してるものみたいだから、彼女に会うのに役立つんじゃないかと思ってさ。はあ、それはいささか独断的だな。俺に言わせればむしろこの件は凶霊院の方と関係が深い。簡潔に言うと、先日凶霊院が砂漠のアール村までとても大事なものを取りに行ったとき、道半ばで品が奪われたんだ。情報が漏らされていたせいでな。大賢者はこれをとても重視してたもんで、マハマトラを出動させただけでは終わらず、俺たちも捜査を手伝っていた。そして大方確定できたのは、今そいつがオルモス港にあるってことだ。オルモス港は知ってるか？スメールで一番大きな礁港なんだが、スメールシティから水上を川に沿って南に行けば港口に着く。凶霊院もそこまでは管理できないし、雰囲気も緩い場所だからな。いろんな奴らがいるんだ。なくしたものはアーカー社や知識に関係があり、それに今回は神にも関わっている。俺の立場ではこれ以上は言えん。興味があるならオルモス港で情報を集めればいい。一つコツを教えてやろう。凶霊院の学生だと名乗れば話は簡単になるはずだ。おじい、学生たちはスメールシティにいるんじゃないのか？オルモス港に行って何をするんだ？興味があるなら自分で聞きに行くんだな。私はそんなことに興味ねえよ。それに最近は風魔池の仕事も多いからな。そうだ、もしオルモス港に行くなら気をつけた方がいいぜ。スメールシティにいるのと違って規則を守らないエルマイト旅団もいるからな。
スカーレットキングのためにスメールを取り戻せってスローガンを掲げてる過激な旅団もいて、最近ものすごい速さででかくなってるからおじいたちも困ってるんだ。そうだな。砂漠のスカーレットキングは何千年も前に亡くなってるのに、今頃復活するなんて噂が広がるとは馬鹿げたことだ。みんながおじいみたいでいられるわけじゃないからな。一部の砂漠の民たちはとっくに荒野を去ってでも自分の神が欲しいのさ。旅人、あんたらに教えられる情報はこれくらいだ。ありがとな、デシアもアスファンドも。スメールシティにいてもこれ以上の情報は手に入りそうにないし、早速オルモス島に行ってみようぜ。お嬢様は過信短日にまたあんたらと会えるのを楽しみにしてる。その前に、ああ、過信短日にまた会おう。Y bueno, espero que os haya gustado este vídeo y darle al like, suscribiros, compartir y nos vemos en el próximo vídeo. ¡Nos vemos! ¡Adiós!